僕の北原貴彦個人の SNS で集客って絶対やらないんですよ。こんにちは、北原です。どうも翔です。翔さん、今日もよろしくお願いします。お願いします。はい、今回は、はい、今回はですね、ちょっとこの4年で63店舗ある北原さんに、そんなに店舗があるわけやから、はい、集客できずないんじゃないですか、打てるっていうこと、はい、裏技的なちょっと聞けたらいいなっていう、気につけてることとか逆にコツあります？当たり前なことを当たり前にちゃんとやる、情報発信ちゃんとやってるの、ホームページちゃんと書いてあるとか、そういう部分を当たり前にやるってことを大事にしているのと、どんな業者さんもそうだと思うんですけど、売ってはいけない人に売らないっていうのがすごく大事かなと。売ったらいけないっていうとちょっとね、強く聞こえすぎてしまうかもしれないんですけど、うちのコンセプトとか考え方を理解していないお客様に商品を提供してもリピートしてくださらなかったりとか、もしくはうちのやっている価値っていうのを分かっていただけない方にうちの価格帯を提供させていただいても毎回値下げのこと言われるとか、端的に言ったら文句言われます。それを聞くのが僕だったらいいんですけど、従業員がそれずっと言われると疲弊してくるというか、要は遺恨が残るんですよね。だからそれを本当喜んで欲してくださる方にだけ提供するっていうのがすごく大事。あ、じゃあそのお互い提供できる価値にちゃんとその価値を分かってくれるお客さんだったらええけど、分からへん人はこんなふんなくは言わないですけど注意してるっていう感じですね。あ、そうなんですね、はい、ちなみに今ディアーズって163店舗あるじゃないですか、はい、これって集客ってメインは何になるんですか？メインはやっぱ広告ですね。広告運用でホームページを見てもらう、それがメインで、社員の個別の SNS とか、僕の北原貴彦個人の SNS で集客って絶対やらないんですよ。社員が勝手にやる分には頑張れなって言ったりはするんですけど、それをお店が強制してないんで、本部が全部集客するので、ただ本部といっても僕自身の SNS アカウントを使わないとか、そういうのはすごく繊細に意識していますね。これすごい大事な理由があって、紹介をいかに生まないかっていう、箱物で真逆ちゃいますそれ。いや、紹介ってね、都合のいい切り取られ方するときがあるんです。例えばですよ、そのお客様がすごく喜んだと、こんなにも良くしてくれてって、お客さんが宣伝してくれるじゃないですか、で、何々さんの紹介で来ましたって言うだけなんですよ、その人どんだけ良くしてもらったかって言わないから、何がフックとしてかかってきてるかわからないので、それがもし万が一再現性がない個人的な魅力とかだったりすると、期待に対してもズレが起きるんですよね、で、ズレが起きると、思った以上にみたいなね。そうなんですよ、だからホームページから必ず問い合わせしていただくように、紹介に来ていただいても、何々さんの紹介っていうのは必ずホームページの問い合わせから来てもらうようにする。入り口をちゃんと通ってほしいっていうってことですね。で、そこを通らないで、私常連なので、私の紹介で、私の予約でやっといてくださいって言って、そういう方が期待にお応えできなかった時のクレームの熱量もまあまあする。まあまあ確かにね、はい、だからコンセプトとなる部分を取ってもらって紹介だったらいいんですけど、ご都合いいように紹介いただくじゃないですか、確かに、ね、だから必ず入り口通すっていうのをめっちゃ意識してます。上手に紹介すんなってわけじゃなくて、紹介してもいいけど、入り口だけ合わせてくれよ。そうです、そうです、そうです。で、僕の名前を見てきても欲しくないんです。フィルターがかかっちゃうんですよ。まあ確かに、どれだけ素晴らしい教育がされてるんだろうみたいなイメージがね、どんどん上がっちゃうんですけど、そんだけ素晴らしい教育ができてたら、みんなもう起業してますわっていう話です。あ、考えが違うんですよ。考えが違うんですよ、はい、考えが違うので、僕がディアーズ行ってくださいねって絶対言わないんですよ、なんなら面接通してそれ以降会ってない社員にそこに対して、お客さんが北原さんに感動してっつって来てもらって、北原の話しても答えられないんですよ。知らん、知らんもん。そういうことなんですよ。目的が紙じゃないんですよ。北原さんのつながりたい、つながりたいとか、北原さんの作ったサービスを受けたいからっていうことで行くんですけど、それ以上の溢れんばかりの知りたい期待値が、経営の仕組みとかって来ちゃうと、社員は知らないわけですよ。そうですよね、こっちが作ってるんだよね。そうです、そうです、そうです。ちゃんとコンセプトに賛同してくれる人じゃないと来てほしくないと。はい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 、それがお互いのためってことですもんね、結局。そうなんですよ。だから髪の毛で綺麗にしたいっていう思いがあって来てくれる人と、髪の毛は綺麗にしたいけど、入り口は北原さんの経営作った仕組みを体験したいみたいなこと言われると、もうその人たちって経験して吸収して自社に生かしたいだけであって、通う前提じゃないんで。確かに、何回かリサーチした方がいいんですね。そうです、そうです、そうです。もちろんそこをきっかけに通ってくださる方もいるかもしれないですよ、でもだったら最初からホームページから来てくれる人とかはいい
いいじゃないですか、そうそうみたいな話になっちゃうんですよね、うん、だから僕は紹介してくださいねとか言わないし、うんはい、自分自身が広告塔になって、うん、美容室の方にお客さんを誘うってことは思いっきりはやらない、やってるイメージもなかったので、いや絶対やらない、それが広告なんですね、そうですね、広告とか SNS って言ってもブランドの SNS を作ってそこで集客する、まあ、今日はこの集客の話をちょっとしていただきましたけど、はい、イケイケどんどん集めてるのかなと思ったんですけど、イケイケどんどんじゃないですね、逆にその広告とかも含め、はい、来てもらう動線も含めてむちゃむちゃこう緻密に、そうですね、そう考えられてるんやなっていうのがあったんで、はい、まあ、それをちょっとまとめて、はい、まあ、ここだけ最後気ぃつけやっていうのを言ってもらえると、売ってはいけない人に売らない、求人してはいけない社員を求人しない、お店でサービスを喜んでくれる人にだけ届ける、サービスと理解してくれて技術提供することを喜んでくれる社員だけを雇用するっていう部分を繊細に一個一個積み重ねていくっていうことですね、うん、じゃあ翔さんこんな感じでありがとうございます、よかったら、チャンネル登録の方と、高評価の方、よろしくお願いいたします。お願いします。はい、今回もありがとうございました。またお願いします。